町にありますノーザンファームで生産されました10歳になります伊勢馬大橋こと安沢さんともさんと競争馬祭の現在と同じ名前で日本の大人市長投手のもと中央競馬30戦4勝という競争成績そして中央競馬も実践しておりますさあ第6勝台をクリアいたしまして1段階の決定ゼロさあ高校生がスピードをつけてこの障害率に立ってきました2022年3月20日の阪神競馬を再現しましたがそして G1 レースには10回出走した経験があります2017年の皐月賞は3着武豊騎手が乗りましたそして一箇所宝塚記念ともに1回大糸に続いておりますさあその馬が原点ゼロで競馬最終障害者をご覧いたしました予想交代は30秒87、30秒87です紹介いたします井岡正彦選手今年障害技術競技大会は7回終わっておりますその7回中2回優勝しております井岡選手まだ違いますが2回優勝しておりますこの選手スタートに向かいますそして全日本の大障害技術競技も優勝した経験があります選手は今タイムが入りました、共に走りますこのブルーユニは北海道の新潟町アフリカ内で生産されました3歳のペースの馬、まだ若い3歳の馬、サンカルドとベタ・ダンディーナを参加さあ、1段階目、現在走行中レイラ・チェレステという名前で平手競馬を出走しておりました地方競馬17戦しましたからまず1段階でこの平手限定上ですさあ2段階目今スピードをつけてみましたこの馬は地方競馬では賞金3万円獲得した馬なんですけどさあ今年から出走しております福岡大会、滋賀大会、東京、京都と4回しました3本は小さく回ってきました最終障害に向かっていますこれをクリアいたしまして限定ガチャ戦定点上ですまずクリアラウンド賞そして走行タイムは29秒4029秒40です吉野選手になりますのがフランタンピエールですこの大会の更新してきます。